はい、どうも、ともしです。チャンネル登録よろしくお願いします。今日はですね、メニューデリーについてなんですけれども、どうもね、メニューデリー、配達誤配するとですね、出勤が止まるらしいですね。復活する調査の間だけってことなんですけれども、誤配、他のところにちゃんと届いてないとか、あるいはお客さんがちゃんと届いてないとか言っちゃうと、出勤できなくなるらしいんですよ。なんかツイッター見てるとね。だから、結構頻繁に出勤した方がいいと思いますね。メニューっていうのは自分で振込指示出す形なんですけど、2万円以上で月5回まで無料で出勤できるんですよ。だから最低でも月5回は出勤した方がいいですね。2万円以上になったらで、ね。2万円以上になったらと5万円で出勤した方がいいと思います。でも逆に言えばさ、ウーバーとかだとさ、なんかミスっても分かんないじゃないですか。分かんない。メールが来るのかもしれないけど。ってことは、出勤停止になってないってことは、ちゃんと届いてるんだなってことにもなりますよね、メニューね。あんまさ、届いてないってことないと思うんだけど、置き配の時とか特にそうで。置き配とかで間違って置いちゃうとかでしょ。今日もちょっと私、マンション間違えました。隣のマンション貧乏しちゃった。ありましたから。置き配じゃなくてよかったって感じですけどね。マンション名はちゃんとチェックしないといけないですね。あとは何があるかな？ミスね。だから、部屋番号よりも、部屋番号ミスよりもマンションミスが多くなっちゃうね。マンション名。いや、ピンズレだ。ピンズレだったんですよね。ピンズレでマップ見ていったんですけど、あれなんだろうね。昔はね、メニューはね、最初の頃です。始まったばっかりの頃は、すんげえピンが正確だったんだよね、メニューはね。ウーバーはピンズレがあるけど、メニューはピンズレがなかったんだけど、最近のメニューのピンはね、微妙だね。微妙っていうか、はっきり言うけど、住所で立ってるピンの方が正確なんですよ。メニューのピンって手動なんですよ。今日のやつなんかひどかった。全然違うとこだった。全然違うっていうか、違わないんだけど、200メートルぐらい離れてたかな。歩いて行ったけど。ね、なんか途中坂があったんでバイクでは行けなかったんだけど、なんであんなとこにピン立てんだみたいな感じで、全然違うとこだったんで、もう自分でね、Google マップ入力した方がいいっすね、あれね、メニューで。そういうレベル。だからもう近くなら、近くっていうか土地勘があるところなら、なったらいいんだけど、別に。多少ね、違うところに連れて行かれても。全然さ、本郷とかさ、土地勘、まだないじゃん、そんなさ、アウェイの土地でさ、変なところに案内されてもさ、どうやって戻ったらいいか分かんないっすね。なんで、本当だったら、本当なんか毎回毎回ね、ウーバーでもやってる人いるじゃない、毎回毎回自分で音声で従事やって検索してる人いるけど、本当そうした方がいいと思うね。最低でも、地元ならともかく、なんだろう、地元じゃない、ちょっと離れた場所だったら、もう自分で検索した方が絶対いいっていうか、絶対やんでダメだ、メニューは。それ思いました。今回は、ちょっと後半はね、違う話になりましたが、出勤ね、出勤もあんま溜め込まない方がいいですね。頻繁に出した方がいいと思います。それでは。